ちの準備は OK。 そういえば今日は何曜日だっけ、yeah! 洗濯物取り込んだ、ガスの元栓も閉めた、君の写真も持った、窓の鍵も全部閉めた、ギターの弦張り替えた、大好きな CD も持った、君の写真も持った、昨日のことはもう忘れた、旅立ちの準備は OK。 あと一歩踏み出すだけ、旅立ちの合図を待て、そういえば今日は何曜日だっけ、このままここで生きてたって、このままここで死んでたって、